いつも新しい流れがある市川。マイタウン市川、今回の特集は夏だ市川で遊ぼう。この夏おすすめ市内のスポットを紹介します。お楽しみに。それではウィークリーヘッドラインのコーナーからいきましょう。7月20日海の日に文化会館で市川市のアマチュアオーケストラ市川交響楽団による演奏会が行われました。交響楽の午後と題したこの演奏会はアマチュアオーケストラ市川交響楽団が開催する演奏会です。アマチュアとしては全国屈指の腕前を持ち、来年には結成65年を迎える歴史ある市川交響楽団。定期演奏会を通じてより多くの人たちにクラシックを楽しんでもらおうと日々活動を続けています。今回はプロの演奏家とコラボし、ドイツの作曲家ブラームスの楽曲3曲を披露しました。その迫力ある演奏に会場に集まったおよそ800人の人たちは聞き入っていました。すごく感動的な演奏でした、はい、特に2人のバイオリンとチェロの後でアンコールがあった、あの演奏がすごく良かったです。私たちもバイオリンやってるんですが、まだまだもうちょっと練習しないとあんな風には達しないなと思いました。私も将来こういう風になりたいなと思いました。7月22日市川市文化会館で市川市在宅医療推進セミナーが開かれました。このセミナーは市が年数回在宅医療について理解を深めてもらおうと開催しているもので、今回は医師、薬剤師、医療ソーシャルワーカーの3人がそれぞれの立場から在宅医療のメリットなどを講演しました。医師の土橋正彦さんは、市川市の人口の5分の1が65歳以上の高齢者になったことや、千葉県が高齢者の増加率が全国で2番目に多いというデータを紹介した上で、在宅で亡くなるのを希望する人が増えている現状を説明しました。また薬剤師の唐木直子さんからは、かかりつけの薬局を作る大切さやお薬手帳の正しい使い方、医療ソーシャルワーカーの福田正弘さんからは、ソーシャルワーカーの役割や上手な利用法などが説明され、参加者は熱心にメモを取っていました。在宅医療今後どうなるかということで、その辺よく聞きたいと思ってたんで、それが分かったかな。私実際現在主人を介護してるんですけど、もう1年早く死にたかった。すごく今日は勉強になりました。次回の市川市在宅医療推進セミナーは11月9日に開催を予定しています。こんにちは、サイドエミです。暑い日が続いていますが、皆さんいかがお過ごしですか？どこかへ出かけたいけどなかなかいいところが見つからない、そんな方も多いのではないでしょうか。そこで今回は市川市内のこの時期に特におすすめのスポットを詳しくご紹介していきます。まずはボッケ町にある市民プールにやってきました。7月18日の開園以降、連日大勢のお客さんでにぎわっています。
市民プールは一周およそ180メートルの流水プールや、子供でも安心して遊べる滑り台付きの子供プールなど、全部で5種類のプールが用意されています。施設内の食堂にはラーメンやうどん、アメリカンドッグなどの充実したメニューが揃っています。ラーメンお待たせしました。ありがとうございます。この時期は太陽の熱でプールサイドの表面が非常に熱くなっているので、サンダルをお忘れなく。市民プールの開場時間は午前9時から午後5時までで、入場できるのは午後4時30分までとなっています。市民プールにお越しの際は JR 元八幡駅から京成バス医療センター入り口行き、または動植物園行きに乗り、大野中央病院停留所で下車、徒歩5分です。市民プールのほか、市内の公園や公民館にもプールが設置されています。港新田2丁目の駅前公園と愛の川4丁目の南行徳公園には、大人用プールと子供用プールの2種類があり、無料で開放されています。プールは1時間30分ごとの入れ替え制となっていて、おむつが必要な乳幼児の入水はできません。開場期間は8月30日まで、毎週月曜日はお休みです。さらに本行徳公民館、西部公民館、新徳公民館にも屋外プールがあります。西部公民館、新徳公民館のミニプールは毎週月曜日と木曜日、そして8月14日から16日までがお休みです。さて、私は大町地区にある動植物園にやってきました。こちらは動物園や自然博物館など、夏休みにぴったりのおすすめスポットが揃っているんです。大町地区周辺は豊かな緑と水に恵まれ、動植物園や自然観察園など市の施設に加えて、全国有数の梨園や民間のアスレチックコースなどがあることから、大町レクリエーションゾーンと呼ばれています。こちらは大町レクリエーションゾーンの中で一番の人気を誇る動物園です。動物園の最新情報や夏の見どころについて、飼育員の入倉さんにお話を伺っていきます。入倉さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。この動物園の夏の一番の見どころはどんなところなんでしょうか。はい、みんな動物たちは可愛いんですけれども、特に夏でも子どもたちが元気な様子が見られるこの猿山がおすすめだと思います。数年前から暑い時期には猿山の上に取り付けたスプリンクラーで、ちょっと暑いのを見計らって時々打ち水をしています。はい、これはコンクリートでできた猿山がとても暑くなるので、その猿山を冷やすためと、それから猿たちにももちろん涼んでいただくため、あとそれをご覧になったお客さんに涼しい気持ちを味わっていただこうということで始めました。今年も春から初夏にかけて子猿が生まれました。とても元気な盛りの猿たちが水遊びをしたり元気に走り回ってたりする姿をご覧にいただければと思います。子猿の可愛らしい姿も見ものですね。はい、ぜひ見に来ていただければと思います。続いて、サイドさんは動植物園に併設する自然博物館へやってきました。こちらは市川市の自然に関するものが展示されている自然博物館です。夏の見どころについて学芸員の金子さんに伺っていきます。金子さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。
この自然博物館、夏の見どころはどんなところなんでしょうか。そうですね、やはり夏は昆虫がたくさん、ね、いる季節ですから、夏休みの子どもたちに来てもらってなるべく昆虫を見てもらいたい。それも生きているものを展示室の中で見られるようにここ何年か工夫をしています。夏休みの自由研究にもぴったりですね。はい、そうだと思います。こう動くときに体のどこをどう使っているかとか、それ体の特徴と動作の特徴みたいなもの、これはもう外では絶対見られないことなので、それをじっくり観察してもらえればその生き物の特徴っていうんですかね、それをうまくまとめることができると思います。あと夏の展示でちょっと一工夫したのは七不思なんですね。七不思、はい、七不思ってこう木の枝にそっくりに化ける忍者昆虫で、博物館の周りたくさんいるんですけどなかなかよくわからないんです。木の枝に七不思がいますから、ぜひ皆さんで来てね、どこにいるのかな、何匹いるのかな、探してほしいと思います。それも面白そうですね、はい、私も実際に探してみたいと思います。ぜひぜひお願いします。はい、大町レクリエーションゾーンにお越しの際はJR 元八幡駅で京成バス動植物園行きに乗るか、大町駅行きで駒形停留所下車徒歩15分です。水の音がとっても涼しげですね。続いては港神殿2丁目にある駅前公園にやってきました。東西線行徳駅から徒歩5分ほどの場所にある駅前公園では、この時期子どもたちが水遊びを楽しんでいます。10時から16時30分ごろまで定期的に広場の中央部から水が勢いよく飛び出します。こちらの公園はよくいらっしゃるんですか？そうね、だから今回は私は初めて孫を連れてね来るんだけど、住んでるけれど初めて、ここに連れてきたわけ。すごく本人はお水で楽しんでるみたい。こちらの公園はよく利用されるんですか？あ、そうですね、週に1回か2回くらいは。そうなんですか、はい、実際こちらで遊んでみていかがですか？楽しいですよ。あ、楽しい。どんなところが楽しいですか？はい、やっぱり噴水やっぱ出てるんで水遊びとか、そうなんですね、あとやっぱ広いじゃないですか、はい、もう走り回ったりできるんで非常に楽しいですね。愛の川4丁目にある南行徳公園には築山の斜面を人工のせせらぎが流れていて、こちらでも大勢の子どもたちが水遊びを楽しんでいます。また長さ30メートルのローラー滑り台やさまざまなアスレチック遊具が設置されています。駅前公園にお越しの際は東西線行徳駅から徒歩5分、南行徳公園へは東西線南行徳駅から同じく徒歩5分です。続いて大須防災公園にやってきました。夏といえばバーベキューの季節ですが、大須防災公園と広尾防災公園ではバーベキューを楽しむことができるんです。皆さんご存知でしたか？大須1丁目にある大須防災公園と広尾2丁目にある広尾防災公園には野外卓と炊事場が設置されています。ただしバーベキューや飯盒など火を使用する場合は事前の申請が必要になりますので、詳しくは市公式ウェブサイトをご覧ください。大須防災公園にお越しの際は JR 市川駅で京成バス元八幡駅行きに乗り、大須防災公園停留所で下車、広尾防災公園へは東西線南行徳駅からコミュニティバスに乗り、広尾防災公園停留所で下車です。続いて市川2丁目にある市川子ども館にやってきました。子ども館では夏休みに合わせてさまざまなイベントを企画しているそうです。
それでは市内の子ども館で夏休みに行われる行事について教えてください。はい、ですね、まずは中央子ども館で子どものための平和展というのをやります。で、子どもたちに平和について考えてもらおうという行事になっていまして、8月の6日の木曜日から15日の土曜日までになります。あとはですね、こちらの市川子ども館では8月の8日の土曜日の午前10時からみんなで遊ぼう小学5、6年生中高生と乳幼児親子のふれあい交流っていうのをやります。あとはですね、南八幡の子ども館の方で子どもの作る町プチ市川というのをやります。こちらも子ども館の中で小さな町を作ってその中でお買い物ごっこをしたりとかして遊ぶ行事になっています。で、こちらもちょっと申し込み制があったりしますので、詳しくは子ども館のホームページでご覧になっていただきたいと思います。楽しそうな行事がたくさんあるんですね。はい、ぜひお近くの子ども館へ遊びに来てください。市川市内には15の子ども館があり、それぞれの場所では子どもたちが楽しめるさまざまなイベントを行っています。各子ども館の場所やイベント情報などは市公式ウェブサイトをご覧ください。市川市内の夏のおすすめスポットいかがでしたか？遠出するのもいいですが、身近な場所にも魅力的なところってたくさんあるんですよね。皆さんもぜひ市川の夏を満喫してみてはいかがでしょうか？サークル活動やスポーツをするために公民館や市民体育館などを利用されている方も多いと思います。地域の方々と交流したり充実したひとときを過ごすために、これらの公共施設は市民の皆さんにとって大変重要な場であると考えております。本市では公共施設の充実に向け、テニスコートなどを備える仮称北市川運動公園の新たな整備や、市民の集いの場である市民会館の建て替えなどの事業を進めているところです。一方、施設の維持管理や新施設の整備にかかるコストについては、現在その大部分を市税などで賄っています。しかしこの状況は、施設を利用していない方にも多くの負担をお願いしていることになるため、公平性の確保という点で大きな課題となっております。そこで様々なご意見を伺いながら検討を進めた結果、10月1日から公共施設の使用料を改定することにいたしました。施設をご利用の皆さんには新たな負担をお願いすることとなりますが、今後もより良いサービスを提供し、地域で親しまれる公共施設となるよう、効率的効果的な運営に努めてまいりますので、ご理解ご協力をお願いいたします。10月1日から京成八幡駅近くに定期使用専用地下駐輪場ターミナルシティ元八幡地下駐輪場がオープンします。収容台数は自転車850台で、利用料金は定期利用1ヶ月2160円、高校生以下の学生は1ヶ月1080円となっています。申し込みは市川南仮設庁舎駐輪駐車施設担当室、行徳支所総務課窓口課、郵送で受け付けます。詳しくは駐輪駐車施設担当室までお問い合わせください。熱中症に注意してください。熱中症の救急搬送は高齢者が多いものの、若く元気な人でも油断はできません。部屋の温度をこまめにチェックしましょう。室温28度を超えないようにエアコンや扇風機を上手に使いましょう。こまめに水分補給しましょう。外出の時は体を締め付けない涼しい服装で、日よけ対策もしましょう。無理せず適度に休憩をとりましょう。日頃から栄養バランスの良い食事と体力づくりを心がけましょう。
次回の放送予定です。8月8日からは密着花火大会の裏側、1日に開催された市川市民納涼花火大会とそれを支えた人たちの姿を放送します。ぜひご覧ください。